現在、輸血の副作用が出る確率は 1% 以下と言われています。不規則抗体スクリーニング検査やクロスマッチなどで患者さんに適した血液を選択できているからです。それでもなぜ副作用の発症率が 0% にならないのかは皆さんご存知ですか？こんにちは、 YouTube 医療大学の IKKO です。今回は輸血の基礎知識、不規則抗体スクリーニング検査とクロスマッチについて解説していきます。この動画を見ることで各検査の概要、そしてなぜ輸血の副作用は 0% にならないのかが分かる動画になっています。検査に関してはいつも臨床工学技師さんが中心となって行うことが多いため、なかなか分からないということもあるかもしれません。ぜひ一緒に学びを深めていきましょう。それでは早速参ります。まず検査の順番は、緊急性のある時以外は基本不規則抗体スクリーニング検査を行ってから交差適合試験を行うのが一般的です。じゃあこれらの検査は何ぞやという点について説明します。まず不規則抗体スクリーニング検査とは、その名の通り不規則抗体の有無を調べる検査です。なぜ不規則抗体の有無を確認するかと言いますと、不規則抗体に反応する赤血球を輸血してしまった場合、抗原抗体反応によって溶血を引き起こしてしまうからです。ここからは画面を見ながらだと理解がさらに深まるかと思います。まず赤血球に対する抗体のうち、抗 A 抗体、抗 B 抗体を規則抗体と言います。そしてそれ以外のものが不規則抗体になります。不規則抗体は自然にできる自然抗体や、過去に輸血や妊娠などで自分以外の血液が体に入ることでできる免疫抗体があるんです。この検査結果から患者さんが不規則抗体陽性の場合、不規則抗体に適した輸液血液製剤の選択ができるっていうわけなんです。はい、次に交差適合試験です。よくクロスマッチとも呼ばれます。この検査は輸血する血液製剤と患者さん自身の血液を試験管内で混濁させて適合性を調べる検査になってます。検査の中身としては主試験と副試験、この2つがあります。まず主試験は患者さんの血清中に供血者の赤血球と反応する抗体があるかを確認します。副試験は受血者の血清中に患者さんの赤血球と反応する抗体があるかを確認していきます。ちょっと分かりにくいと思いますが、今お伝えしていた確認という点は、凝集や溶血などの抗原抗体反応が起きないかをチェックしているわけなんです。ここで反応が起きない、つまり凝集や溶血が起きなければ安全に輸血が行える可能性が高くなります。そしてこの検査では血液型の不適合の検出も行っています。またややこしい内容が出てきましたが、もう少し頑張りましょう。血液型には皆さんご存知 A、B、O、AB の4つがあります。そしてその他にも RH 血液型といって合計54個の抗原があります。この血液型と RH 血液型に不一致がないかも一緒に確認しているんです。皆さんも輸血の時は同じ血液じゃダメなのは知っているかと思います。じゃあなんで RH 血液型も一緒じゃないとダメなのかと言いますと、まず D 抗原を持つ人が RH 陽性と呼ばれます。 RH 陽性の人に RH 陰性の血液を輸血することは問題ないんですが、 RH 陰性、つまり D 抗原以外の方に
RH 陽性の血液製剤を輸血することはできないんです。この場合、もし輸血してしまうと体内で抗 D 抗体を作ってしまい、結果副作用が起きてしまうため、 RH 陰性の人に RH 陽性の血液製剤を使用してはいけないんです。なのでクロスマッチで血液型と RH 血液型両方が患者さんと一致しているかを確認しているんです。ここは余談ですが、実は日本人には RH 陰性の割合は200人に1人ぐらいで、欧米に比べると非常に少ないと言われています。まあざっくり陰性の人は少ないと覚えておければいいかと思います。はい、頭だいぶ使いましたよね。僕もここまでの内容はなかなか理解できなかったです。なのでちょっと豆知識を挟んで最後に行きたいと思います。よくクロスマッチの説明で輸血前3日以内に取った血液を使用すると表記されています。これには2つの理由があって、1つは何度も輸血する人は抗体ができている可能性があるためです。なので最新の血液から新たに不規則抗体がないかを確認する必要があります。例えば1年前に輸血をした人が今回輸血を行う場合、1年前に行った輸血で免疫抗体ができている可能性があります。なので最新の血液を採取して新たな不規則抗体の有無を確認する必要があるわけなんです。もう一つは、採取して3日以上の血液を使用すると血液や血球の劣化を起こす可能性が高いということ。ただ3日以内の血液でも溶血している場合は使用不可のため注意が必要です。はい、では本題に戻って、最後はなぜ輸血の副作用は 0% にならないのか。ここの一番の理由はヒューマンエラーによる患者の取り違いが防ぎきれていないという点です。医療安全において、スイスチーズモデルの考え方はこれからも重要視されるでしょう。そしてもう一つが、新しい血液が体内に入ることで体が拒絶反応を起こしかねないということです。移植をしたら拒絶反応が起こるということを聞いたことありますよね。血液もそれと同じで、拒絶反応を引き起こすリスクは十分にあります。それを防ぐことはどうしても難しいようです。拒絶反応を防ぐため、放射線を照射した血液を使用することも多くなってきていますが、照射血液は腎機能の低い方には使用しにくいという原因も一つです。そして感染症のリスクも、ウィンドウ期があることでどうしても輸血の副作用や感染症は現段階では 0% になっていないのが現状です。医療者や輸血を受ける方々に今回の内容が少しでも参考になれば幸いです。本日の内容いかがだったでしょうか。このチャンネルでは医師、臨床工学技士、看護師3人が中心となって情報を配信しています。これからも YouTube を通して配信していきますので、今後もよろしくお願いします。もしこの動画が役立った、面白かったと思ってくださった方は、いいねボタンやチャンネル登録していただけると嬉しいです。それではまた次回の動画でお会いしましょう。